ブーン。こんにちは、ミントです。先日行われた2020年の F1 第14戦トルコグランプリで、メルセデスのルイス・ハミルトンがミハイル・シューマッハに並ぶ自身7度目のタイトルを確定させました。誰もが驚くような信じられないタイヤマネージメントを見せたハミルトンの走りはまさに圧巻でしたね。そのハミルトンは誰が乗っても勝てると言われる最強マシンを手にしていますが、マクラーレンのサインツはこう語っています。メルセデスに乗れば現在のドライバーのうち9割がレースで勝利できるというマックスの意見には同意する。しかし年間20レース以上のシーズンにおいて彼に勝つことができるものはほとんどいないと断言できる。今回のトルコグランプリでチームメイトのバルティリ・ボッタスは14位完走でノーポイントで終えており、このサインツの言葉を重く受け止めたことでしょう。今回はハミルトンに大差をつけられているボッタスについてのお話です。ボッタスはハミルトンを倒したロズベルグのようにはなれないのでしょうか。今シーズンは14戦を終えた時点でハミルトンはなんと10勝を挙げていますが、対するボッタスはわずか2勝止まりとなっています。今シーズンのすべてのレースでポイントを獲得しているハミルトンに対し、ボッタスはタイヤバーストなどのトラブルもあり、3レースをノーポイントで終えています。しかしチーム側が求めるボッタスの役割はハミルトンに勝つことではなく、ハミルトンの後ろ、ライバルのマックスの前でゴールすることだと言えるでしょう。現在ランキング2位のボッタスと3位のマックスとのポイント差は27ポイントで、その役割は十分に果たしていると言えますが、今シーズンボッタスとマックスがトラブルなく完走したレースは7戦ありますが、その結果だけを見るとボッタスが4勝3敗となっており、最強マシンを手にしタイトルを目指す立場からすると物足りない結果なのかもしれません。これまでメルセデスでハミルトンのチームメイトを務めたのはボッタスとロズベルグの2人だけです。ご存知の通り、ロズベルグは2016年にハミルトンを倒しタイトルを獲得していますが、その他のシーズンはどうだったのでしょうか。ハミルトンがメルセデスに移籍した2013年はシーズンで1勝を挙げ、合計189ポイントを獲得しランキング4位で終えていますが、ロズベルグは獲得ポイントこそ171ポイントとハミルトンにわずかに負けていますが、計2勝を挙げていました。ハミルトンが計11勝を挙げ384ポイントでメルセデスに初タイトルをもたらした2014年は、ロズベルグもハミルトンの半分ほどとなる5勝を挙げており、317ポイントを獲得していました。翌2015年は、ハミルトンが計10勝で2連覇を成し遂げましたが、ロズベルグは計6勝を挙げており、徐々にハミルトンに追いついていたのです。そして2016年は、ハミルトンの10勝に対し、ロズベルグは9勝とほぼ同じ優勝数を挙げ、わずか5ポイント差ながら、見事にハミルトンを破ったのです。では、ロズベルグの後に、ハミルトンのセカンドドライバーとして、メルセデス入りしたボッタスはどうなのでしょうか。2017年はハミルトンの10勝に対し、ボッタスは初優勝を含む計3勝を挙げており、1年目としてはいい成績ではないでしょうか。しかし、2年目の2018年は、計11勝で408ポイントを獲得したハミルトンに対し、ボッタスはシーズン未勝利で247ポイントしか獲得できず、最強マシンを手にしているにもかかわらず、ランキング5位でシーズンを終えていました。2019年のハミルトンは、計11勝、413ポイントを獲得しており、ボッタスは自己最高のシーズン4勝を挙げ、326ポイントでランキング2位で終えていました。このように2019年はハミルトンとのポイント差を縮めたボッタスですが、今シーズンはすでに110ポイントの差をつけられているのです。そのボッタスは雨で波乱となったトルコグランプリで計6回もスピンしており、なんとハミルトンから周回遅れにされてしまい、全くいいところのないレースを披露してしまったのです。ボッタスはガスリーが優勝したイタリアグランプリでも中団グループから抜け出すことができずに5
5位でレースを終えています。この時はハミルトンがペナルティにより最後尾まで落ちたものの、そこから怒涛の追い上げで見事に7位でフィニッシュしていますが、同じマシーンに乗るボッタスはそういうレースで勝つことが求められているのです。ボッタスはフィンランド出身で性格も穏やかと言われています。フィンランドといえばフェラーリでタイトルを獲得したライコネンや2度タイトルを獲得したハッキネンがいますが、ハッキネンは性格が温厚すぎなければあと何回かタイトルを獲得できたかもしれないと言われていました。ボッタスはセカンドドライバーとしてではなく、あくまでタイトルを目指しシーズンに挑んでいます。しかしその思いとは裏腹に、シーズンが進むにつれトーンダウンしているような気がします。それを考えるとメルセデスで5年目となる2021年はボッタス個人にとって非常に重要なシーズンになりそうですね。ボッタスはハミルトンがチームにいるうちはセカンドドライバーとしてのシートの確保は安泰だと思われています。チーム、そしてハミルトン的には最高のセカンドドライバーであることは間違いないですが、やはりボッタスも F1 ドライバーです。もし本気でタイトルを目指そうとするなら、いろんな意味で今より2つも3つもギアを上げないといけないかもしれません。当然ながら本人もそれは100も承知だと思いますが、あまり露骨なことをしてハミルトンと同士打ちなどをしてしまうとシート喪失の危険性もあるため、非常に複雑な立ち位置にいると言えるのです。現在のメルセデス一強の中でハミルトンとのタイトル争いを盛り上げることができるのは実質チームメイトのボッタスただ一人と言えるのです。もし皆さんがボッタスだとしたらどうしますか？それでは次回のクレアの衝撃をお楽しみに。おやすみと。